静岡のお茶屋の福島商店です。今年も花粉症の辛い季節が来てしまって、鼻水ですとか、くしゃみですとか、花粉症の症状に悩まされている人も多いんじゃないかと思います。この福島商店チャンネルでも以前に花粉症に紅風紀などの一部の品種のお茶に含まれているメチルカカテキンというのが花粉症の症状を抑える働きがありますよっていう紹介をしたことがございます。今回は紅風紀じゃないんです。私、この間ね、インターネットでこんな記事を見つけました。メディコレニュース。医師監修、抹茶で花粉症のくしゃみが減る、広島大学研究を耳鼻科医が解説ってこういう記事ですね。どうやら抹茶で花粉症のくしゃみが減るらしいっていう記事なんですけれど、減るらしいっていうか実際にその広島大学が研究しているっていう話ですね。ご親切にこのニュースのポイントっていうのがね、最初にまとめてくれてありますから読んでいきましょう。広島大学の研究で、抹茶がアレルギー性鼻炎のくしゃみを抑制する可能性がマウス実験で示された。大事なところですよ。マウス実験で示された。まだ人の試験はしておりません。二つ目のポイント。注目すべき点は免疫反応を変えずにくしゃみを減らしたこと。従来の抗アレルギー薬と異なる新しいメカニズム。この新しいメカニズム重要です。紅風紀は古い方のメカニズムで花粉症の症状を抑えていましたが、今回全く新しいメカニズムなんだそうです。私もね、その医学的なこと、難しいことはわかりませんから、Google AI のジェミニに質問をして、あらかじめ予習をしておきました。そこのところはね、後でお話ししますが、3つ目のポイント。抹茶は脳幹、くしゃみ反射の中枢の神経活動を抑制している可能性がある。これは新しいメカニズムに関するところ。で、次のポイント。これ重要ですね。最初の1つ目のポイントにも書いてあったけれど、ただし、マウス実験の段階。抹茶を飲めば花粉症が治るわけではなく、今後、人試験が必要。まだマウスを使った実験しかやっていないので、人にも効果があるかどうかはこれから試験をして確認していきますよっていうことですね。それから最後のポイントは、現時点では既存の治療を補助する食品ベースの選択肢の候補として期待される段階。とりあえず今の段階で分かっていることとしては、広島大学が実験をしてマウスでは効果がありましたよっていうことが分かっています。人の試験はこれからやっていくこととして、今の段階では既存の治療を補助する食品ベースの選択肢の候補として期待される段階。この5つ目のポイント重要ですよ。現時点では、今の段階ではね、まだ人試験をやっていません。マウスを使った実験では効果が確認されていますよっていう今の段階で既存の治療、アレルギーのね、薬を使った今までの治療を補助する食品ベースの選択肢の候補として期待されていますよっていうね、書いてございますが、これからの実験で抹茶が花粉症に効くのか、それとも効かないのか、これから分かっていくことでございますが、ただ今の段階では効く可能性がありますよ、期待しましょうねっていう段階ですからね。抹茶は昔からある日本の伝統的な飲み物でございます。抹茶を飲んだからといって、それで病気になる、健康被害が出る、そういったことはね、心配しなくていいわけですから、余震場、花粉症の症状を抑える効果がないとしても、抹茶を飲んで損をすることはございません。そしてもしかして、期待しているわけですけれどね、抹茶に花粉症を抑える効果があるとしたら、抹茶を飲んだらくしゃみが減って、ハッピーですよってこういうことですよね。だからお茶屋さんの私としてはこういうわけです。皆さん抹茶を飲みましょう。ただし、福島商店は抹茶の扱い基本的にございません。抹茶入り玄米茶ですとかね、そういった混ぜて使うための工業用の抹茶、値段の安い抹茶っていうのは扱っていますが、茶道で使うような茶筅で立てて飲む抹茶ね。そういったしっかりした抹茶は一切扱いがございませんので、お抹茶は、どこでもね、抹茶の専門店にご相談いただいて、私は、こうして動画で皆さんにお知らせをするだけ。こうしてね、動画を撮って編集をして、一応編集してるんですよ。こんな雑なチャンネルでもね、ネットで公開して、それで視聴者の方が、花粉症辛いからちょっと抹茶試してみようって思ったとしても、福島商店の業績には一切つながってこないっていうね。さて、今回の動画でお話をしたいのは、広島大学の研究でマウスを使った実験をやって、抹茶にはどうやら花粉症のくしゃみを抑える
働きがあるらしいことが分かったから、皆さんよかったら抹茶を飲んでみてくださいねっていうのが今回のこの動画のお話のメインの部分でございます。言いたいことはもう全部終わりました。終わったんだけど、一応ね、このニュースの注目するべきところ、今までとはメカニズムが違うんだよっていうところも少しお話をしていきます。めんどくさいお話の苦手な方は、ここで動画を閉じて画面戻っていただいても結構です。さて、花粉症の症状がね、起きているとき、体の中ではどんなことが起こっているのか、私、Google AI Gemini に質問をしてあらかじめね、予習をしておきました。体の中にスギ花粉みたいなね、アレルギーの物質が入ってきます。入ってくると、まずその入ってきた異物に対して白血球みたいな免疫の細胞が攻撃を仕掛けに行くわけです。体の中になんか変なやつが入ってきた。病原菌かな？ウイルスかな？とにかく体を守るためにね、こいつをやっつけなきゃいけないよっていうので、体の中の免疫の細胞がその入ってきたものを攻撃しに行く。だけど、スギ花粉っていうのは病原菌、ウイルスよりも大きさがすごく大きいんですね。だから白血球が簡単にパクパク食べてしまうことができませんよ。そうすると、次に出てくるのが何かっていうと、マスト細胞っていうやつが出てくるわけです。このマスト細胞っていうのがスギ花粉に反応してね、体の中になんか病原菌より大きい変なやつがいるぞ。みんな集まれって言ってね、そのヒスタミンっていう成分を分泌する命令を出す。ヒスタミンが分泌されると血管が広がって、体の中のね、その血液と一緒に体の中を循環している免疫細胞、外から来たやつをやっつける細胞っていうのが集まってくるわけですよね。だけど普通の病原菌、ウイルスよりも大きいものですから、これはやっつけるんじゃなくて体の外に出さなきゃいけないっていうので、くしゃみですとか鼻水ですとかそういったものが出てね、くしゃみで外へハクションしようと。鼻水でブッてやって体の外に出そうと。そういう働きが起きるのが、花粉症の症状ですよ。ただ、花粉症のアレルギーのない人っていうのは、花粉が体の中に入ってきても症状が出ないようなもので、花粉症の人も花粉症じゃない人も花粉の季節になったら体の中にスギ花粉が入ってくるのは変わらないんです。で、花粉症じゃない人、くしゃみも鼻水も出ません。体の中にそのままただ花粉が入ってきました。体のね、免疫が働いていないけど、だから、スギ花粉にね、体がやられて病気になっちゃうかってそんなことはございません。別に花粉はね、人体に有害なものっていうわけではないですよ。だからジェミニが言っていました。花粉症の人の体の中で、マスト細胞っていうのが異物が入ってきたぞ、ヒスタミンを出しますよって言ってやっているのは、言うなれば火災報知器が鳴っているようなもんだってこういう言い方をするんですね。本当は火事じゃないんだけどちょっと似たような変なものが入ってきましたよ。だから例えばショッピングモールのね、おトイレとかでこっそりタバコを吸ってる人、熱のセンサーがあるからタバコを吸うとスプリンクラーが作動しちゃうよ。タバコ吸わないでくださいねって注意書きがあるおトイレなんかありますよね、ショッピングモールにね。火災が起きて建物が燃えて実際に害があるわけじゃない。特にね、何の有害でもないんだけど、タバコを吸っている人がいると、火事だって言って、センサーが異常な反応をしますよ。その火災報知器がブザーがブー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 なっちゃうよ。それでスプリンクラーがジャーっとね、水をまきますよ。実際に体の中では分泌物のヒスタミンっていうのがばらまかれるんですけれども、火災報知器が鳴る。体の中ではマスト細胞が反応する。スプリンクラーが作動して水がばらまかれる。体の中ではヒスタミンっていうね、成分がばらまかれる。その結果、火事じゃないのにスプリンクラーが水をまいてお客さんがずぶ濡れになる。ヒスタミンの場合には体の中に特に有害なものが入ってきたわけじゃないんだけども、有害なものが入ってきたと免疫がね、勘違いをして、それを体の外へ出すためにくしゃみや鼻水が止まらなくなるっていうね、実害が出ますよ。紅風紀などの一部の品種のお茶に含まれているメチル化カテキン。花粉症の症状を抑えるって言われているこのメチル化カテキンは、マスト細胞の働きを抑える。体の中に異物が入ってきましたっていうので、マスト細胞が活性化して、ヒスタミンを出しなさいって命令を出すんだけど、そのマスト細胞の活性化を抑える働きっていうのがメチル化カテキン。ですから、火災報知器のお話の方に例えると、スプリンクラーが作動すると周りがぐしょぐしょになっちゃって大変だから、あらかじめ反応しないように火災報知器のスイッチを切っておくみたいな働きをするのがメチル化カテキンでございますが、それに対してこの抹茶のね、記事に書いてあるのは全く新しいメカニズムですよ。抹茶はそういった免疫の働きではなくて、脳の中のそのくしゃみをしなさいっていうね、命令を
意識してやるわけじゃないですよ。くしゃみなんて出そうと思って出すわけじゃないんだけど、異物が入ってきたから体の外へ出さなきゃいけないから、くしゃみをしなさいよっていうのを無意識にやっているその脳のね、反射を司っている中枢の部分の働きを抑えますよっていうのが、この抹茶のね、花粉症のくしゃみを抑える仕組みらしいんですね。だから今までの花粉症の治療のね、抗アレルギー薬っていうのとは仕組みが全く違いますよっていうことで、体の免疫に何の変化も与えないでも、くしゃみの中枢の働きを抑えることで、花粉症のくしゃみを減らすことができますよっていうのが、今回のその抹茶の可能性。まだこれからマウスだけじゃなくて、人間にも同じ働きが期待できるのかなっていうのを実験をして確認をしていく段階でございますから、詳しいことはこれからの研究に期待することとして、ひとまず今はまだ人間にも効果があるかどうかっていうのはよくわからないけれど、飲んで損はしないから、とりあえず皆さん抹茶を飲みましょう。うまくすれば花粉症のくしゃみを抑えられるかもしれませんよってね。今回はそういうお話でございました。静岡のお茶屋の福島商店でした。